このチェーンソーがね、全然切れへんようになったんで、ちょっと刃を研がないかんなということで、ヤスリとこの目立ての角度ガイドっていうやつを購入したので、これでちょっとヤスリで研いでみようと思います。初挑戦です。かかりゼロやねんけど。
一周したか。閉めて。全然ちゃうわよ、早いわ。しかもこの切りくずが全然ちゃう。粒が大きくなった。これがええらしい。